Kiss FM Kobe. Wave. Sound Crew. Sound Crew. Reina Matsuda. Reina Matsuda. Wave. 時刻は2時になりました。この時間スタジオにゲストをお招きしています。自己紹介をお願いします。はい、こんにちは。シンガーソングライターのゆりかです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。昨年11月にライブにご出演いただきまして、はい、いやお世話になりました。はい、私とは初めまして。そうなんです、初めましてです。兵庫県神戸市出身のシンガーソングライターのゆりかさん。はい、まあ、私おはよう朝日ですのオープニングテーマの眩しい朝日ずっと聞いてたので、はい、あ、ほんまですか。すごくお声は、いつも聞いてた声だっていう風にはなるんですけど、ありがとうございます。はい、お顔見たのは初めましてで、初めましてです。嬉しいです、うん、耳にはすごい春らしい可愛いイヤリングをつけて。そうなんですよ、さっき言ってくださってて、はい、あの何のお花ですかって聞かれたんですけど、何のお花でもないすいません。今日オレンジ色が春らしくていいですよね。いいですよね、ちょっと春を意識してきました。今日めっちゃ暖かいですよね。あったかいですよね、うん、すごい暑いぐらいですか。結構外暑いです。しかもね、私前もキスさん来させていただいた時、雲一つない快晴で、今日も雲一つない快晴なんですよ。晴れ女ですか。かもしれないです。かもしれないですねいいですね、はい、やっぱこのねスタジオ晴れてるからこそ映えるっていう部分もあると思うので、毎回楽しくて、晴れの日に来てくださって、はい、晴れも呼んでくださってありがとうございます。やった前回のご出演昨年11月だったんですが、はいはい、この冬はどんな風に過ごしました。そうですね、冬はちょっと ABC ホールワンマンが落ち着いてから、まあこの曲を制作したりとかもしてたんですけど、うん、あのお正月はその初詣にめっちゃ行ってて、めっちゃ行ったんですか。めっちゃ行ったんですよ初詣って普通1回じゃないですか、三が日毎日初詣行ってました。そう、それはこう行くメンバーが違って、誘われる人が違って。そうですね、2つは家族と行って、1つはアーティスト友達と行ってって感じだったんですけど、なんか1日目は地元の、あの氏神様にまず挨拶しないといけないんで、氏神様がいる神社に行って、はい、あの2日目と3日目はあのずっと行ってる芸能神社さんと、はい、あのさらにまた行き出した芸能神社さんに、うん、へえそうなんですね、はい、行ってました。うん、すごい充実したお正月。そうですね、過ごせましたね。じゃあお参りしまくってました。うん、何お願いしたんですか。今年あのたくさんの人に音楽聴いてもらえるような、はい、なれるように、うん、売れられるように。そうです、より一層 ね、いろんな人に聞いてもらえるそんな年になればいいですよね。はい、うん、お願いしてました。で冬はいっぱいあの初詣にも行かれて。そうですね、屋台食べて、うん、屋台は食べてないですけど屋台めっちゃ大きな口でバーンって唐揚げとかいっぱい食べてっていう感じで過ごしてましたね。初詣の記憶しかないです。へえけど、まあ家族ともゆっくり過ごせて。そうですね、で曲作りにも励めてっていう冬の過ごし方。そうですね、結構家にいることが多かったかもしれないです。そうなんですね、うん、やっぱ曲作りされる時って、はい、お家でされることが多いですか。私家ですね、基本的にリビングです。しかも周りの目とか気にならないですか。家族に見られてるとか。あ、なんかいないことも多いし、いたらいたで邪魔だったら自分の部屋行くんですけど、はい、基本的にリビングですね。あ、そうなんですね、はい、リビングが今のところ一番落ち着く場所。そうですね、子供の時から宿題とか全部リビングでやる子だったんですよ、はい、だから全部リビングでやります。なるほど、昔からの習慣なわけですね。習慣ですね。でそうやって冬の間に生まれた曲の一曲になるんですかね。そうですね、うん、今回あの新しくリリースする曲は、はい、そうなります。はい、はい、2月28日にリリースされましたニューシングル、はい、スマウラ公園バス停前でという曲なんですけれども、はいはい、地元のね。そうなんですよ、うちの名前も入っていて。あ、そうなんです、うん、ありがとうございます。はい、あのキスナーさんからも、はい、神戸の歌って初めてなんじゃないですかっていうメッセージ、キスネームオクタンさんからもいただいてるんですが、 ありがとうございます。そうですね、うん、神戸の曲初めてですね。しかもそのどこかをの土地をテーマにする曲自体初めてで、今回その友達がテーマになってる曲、親友とかそういう人を描いて書いた曲なんですけど、それも今回初めてなんですよ。だから初めてこと尽くしそうなんですけど、はい、その初めて尽くしの曲を、はい、なんでこのタイミングで書こうと思ったんですか。あ、そうですね、まず、まあ、
今回春に向けてあのたくさんの人に聞いてほしいなっていうのがあって、で春でお花見ってなったら自分の中では須磨浦公園なんですよ、うん、なんかあの宿川とか京都とか、まあ、いろんなところがあると思うんですけど桜の名所って、でも神戸にもこんなところが須磨浦公園っていうところがあるんだよっていうのを知ってほしかったっていうのもあるし、うん、まあ、卒業シーズンとかでもあるじゃないですか、で自分とか学生の時にその卒業シーズンの曲めっちゃ聴いてたんで、自分もそういうなんか一つになりたいなっていう、はい、そうなんですね、はい、歌詞拝見していても、はい、その友達との別れの寂しさとか、はい、怖さっていうのもありつつ、はい、こう背中を押してくれる希望も感じられる新しい曲になってますよね。そうですね、結構寂しいもあるけど、まあ楽しかったよね今までみたいな、あのバスの後ろで一緒にメイク直したりとか恋バナしたりとか、いや楽しかったよねみたいな、でまあ毎日会えなくなっちゃうけど、まあ、お互い頑張ろうねみたいな、はい、やっぱゆりこさん自身のその学生時代の思い出が元になってるんですか。そうですね、この曲自体その通学路をなんかすごい往復しながら書いたんですよ、だから2番の歌詞とかでその銀杏を踏んでとか、はい、そういう歌詞あるんですけど、それも自分の記憶なんで全部そうなんですね、はい、この通学路の銀杏の木の下でめっちゃ銀杏踏んでたみたいな。そう、銀杏踏んでちょっと臭いなみたいなとか、そう、いろんな思い出が詰まってる大事な曲です。へー、はい、なんかそう聞くとこの曲聴きながら、はい、ゆりかさんこの道歩いたのかなとか想像しながら歩きたくなりますね。嬉しいですそう、歩きたくなるとかその場所に行きたくなるっていう意味では、はい、今回その須磨浦公園バス停前でっていうタイトルで曲リリースされていて、はい、この曲のジャケットが、はい、その須磨浦公園バス停っていう、そうですね、バス停の前で写真撮られていて、そうですね、はい、私このバス停に行って、はい、ゆりかさんと同じ格好して写真撮りたいって、はい、本気で思って、ほんまですか。そうなんですよ、嬉しいです。今朝、はい、Google マップで、はい、ストリートビューっていうんですか、あの、人の形のやつ持ってくるやつ、ね、一生懸命探したのに、はい、ありがとうございます。見つからなかったんですよ、あれどこですか。そうですよね、あれ実は須磨浦公園の近くのバス停なんですけど、はい、そこでジャケットの写真では須磨浦公園バス停前ってなってる、曲の中の世界にある、あ、みんなの思い出の中にあるバス停っていう。そうなんですね、実際にはあのバス停は存在しないってことなんですね。みんなの心の中に存在しているっていう曲ね。めちゃくちゃリアルだからこそ、はいはい、こういうバス停あるんやと思って。そう、多分誰しもが思うと思います。へえ、こだわりのジャケットですね。そうなんですよ。へえ、今日 CD 発売なんですけど、裏とかになんかいろいろ書いてるので、見てほしいなと思うんですけど、そうですね、はい、須磨浦公園も私お花見行ったことないので。あ、本当ですか。ぜひ。いや、もうぜひです。しかもあの三条公園っていうところがあってロープウェイで上にも行けるんですけど、そしたらめっちゃあの広い景色で桜が見れると、さっき調べてたら3月の18日からバーベキューできるらしいんですよ、はい、バーベキューいいですね。だからバーベキューしながらお花見できるっていうことじゃないですか、うん、めっちゃ良くないですかねえゆりかさんはそのお花見の思い出もあるんですか。 あります。そうですね、須磨浦公園によく行ってたので、はい、家族で行ったりとか、そうです、ね、友達で行ったりとか、はい、へえ、なんでぜひみんなにも知ってほしいなっていうのもあります、うん、そうですね、曲聴きながらその自分が学生時代の大切に思っていた友達のことも思い出せますし、はい、それと同時にこの場所行ってみたいとか。あ、そうです、もうぜひ、うん、聖地巡礼してみたいってなりますよね。ぜひしてほしいです、はい、曲もいっぱい聴いていただければと思います、はい、ありがとうございます。そして3月ですね、はい、こちらのニューシングルのリリースを記念したイベントが行われるということで、はい、こちらのご案内もしていただけますか。はい、ありがとうございます。もう3日後なんですけど、はい、3月3日の梅田ジーラで、ゆりかプレゼンツニューシングル須磨浦公園バス停前でリリースパーティーということで、私の主催イベントなんですけど、はい、この日はバンド編成で私も出るんですけど、全4組出演してもうもちろん流れてる曲とかニューシングルの曲もバンドで披露するっていう機会なので、ぜひ皆さんにあの曲を聴いてもらいつつ生のライブでもあの曲をお届けしたいなという大事なタイミングで、新しいね須磨浦公園グッズ
もういっぱい発売するので。そうなんですか。そうなんですよ。なんかスマホの公園バス停前での路線図を作って、それが T シャツになってたりとか、そうするので、なんか全部つながっていくなと思うので、ぜひ皆さんにもライブ見に来てほしいなと思います。ストーリー性もあるわけですね。そうなんですよ、はい、いつもめちゃくちゃ気になります。 ありがとうございます。そして本日、はい、ゆりかさんに会いに行ける機会もあると伺ってるんですが。そうなんですよ。今日からな CD が発売なんですけど、はい、今日梅田のヌーチャー山地店、タワーレコードヌーチャー山地店で7時からサイン会があるんですよ、でそれは梅田ヌーチャー山地店で CD を買ってくださった方全員にサイン会参加券っていうのをお渡しさせていただいてるので、もしその梅田ヌーチャー山地店今日来られる方、今聞いてて、はい、今日行けるわっていう方いたら、うん、ぜひヌーチャー山地店に行って CD 買ってくれたら、はい、7時からサインさせていただきますので、ポストカードにぜひ皆さんお待ちしております。嬉しい。ぜひ今日もね、はい、大阪のヌー茶屋町店にも足を運んでいただければと思います。はい、それではあっという間にお時間となってしまいましたので、はい、最後に1曲曲紹介お願いします。はい、ありがとうございます。この春、すごい大事な友達と、どうでもいいことで喧嘩したりとか、笑い合ったりしてる友達がいると思うんですけど、毎日は会えなくなっちゃうけど、4月からお互いの未来に向かってそれぞれ頑張っていこうねって、そんな約束をスマオラ公園のバス停前でする曲になってます。ぜひ皆さんに聴いてほしいです。それでは、はい、はい、ゆりかさんでスマオラ公園バス停前で聴きながらお別れです。シンガーソングライターのゆりかさんでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。桜さいたずっと作ろうって約束して